北海道地震で現在もおよそ200人が避難している安平町で仮設住宅への入居申し込みのための説明会が開かれました。説明会には100人以上が参加しました。安平町では罹災証明の申請の有無にかかわらず調査を進めていて、4割ほどの調査が終わった現時点で34戸の住宅が全壊と判定されています。仮設住宅の数がね、なんか少ないかなと、いつこうきちっとやってもらえるのかなっていう。安平町は来月3日までに全戸の調査を終えて、来月中には仮設住宅に入居できるよう進めていく予定です。